と5分ほどのご乗車で京都です。お出口は右側7番乗り場です。京都を出ますと次は新大阪に停まります。乗り換えのご案内いたします。特急はるか15号関西空港行きは9時30分です。30番乗り場です。JR 京都線高槻岩木方面は5番乗り場。琵琶湖線大津草津方面は2番乗り場。相模山線二条上方面は